毎回毎回こう新しい部屋が増出されていて、ペット部屋と言えないほどいい部屋が作られていて、常に進化を感じられる。なんといっても温泉が素晴らしくて、素晴らしい旅館、ペットの部屋が埋まっていく、もう一番高い方の部屋から予約が入っていくっていうペットを家族だと思ってる人が多いなって感じます。大型犬と僕はいつもキャンピングカーで寝てます。意外と快適で、やっぱり大型犬とガリガリってやった瞬間にもう壊れてるっていうそういうのも気遣ってるんだったら、パブリックスペースは使わせていただいて、寝る時だけキャンピングカーっていうのは流行るんじゃないかって逆に